第2講座、聞こえない人とどうやってコミュニケーションすればいいの？こんにちは。聴覚障害についてのいろいろを引き続き一緒に学んでいきましょう。今回も手話サークル手のひらの皆さんに教えていただきます。聞こえない人とのコミュニケーションはどのようにすればいいのでしょうか。例えばスーパーで店員さんに値段を聞きたいときにどうしていますか。店員さんはその金額がわからないから聞いて、値段いくらですかっていうのを書いてもらったりします。お金、金額を最初何かわからなくて指サインで300円とかいうふうに表してもらって分かりました。お肉屋さんの場合も分からないので筆談で書いてもらって分かりました。今は便利になりましたよね。スーパーはまとめてレジで分かるようになりましたので便利です。以前聞こえない方とお話しするときにゆっくり話してと言われたことがありますが、他に私たちが皆さんとお話しするときにこうしたら分かりやすい、伝わりやすいというコツを教えてください。私の場合は口話を読み取ることができますが、まあ、できない人もいると思いますので、できれば筆談をしていただければコミュニケーションができると思います。そうですね、書いてもらったりしたいですね。他には筆談、書いてもらうということは大切なことです。書いていただけたら嬉しいですね。仲間と話してる時に楽しそうなことをみんなで笑い合ってるんですけれども、私はどんなことで笑ってるのかわからないので、書いてもらったら、書いてもらってどんなことで盛り上がってるのかっていうことを確認したことがあります。私は筆談をしてほしいなと思っています。会話をするよりもその筆談で会話したいなと思っています。それをお願いできたらいいなと思います。光景を読むことがちょっと苦手なので、書いていただくとありがたいなと思っています。ありがとうございました。筆談なら私でも緊張することなくできそうです。これからはメモ帳とペンをカバンに入れておこうと思います。それではここで耳の聞こえない方と私たちのコミュニケーション方法について紹介していきます。バナナ食べる？を伝えてみましょう。筆談、よく見かける方法です。紙やボードに書いて伝えます。スマートフォン、今はスマートフォンの文字入力でもコミュニケーションが取れるので便利ですね。空書、紙もスマートフォンもなければ自分から見る向きで空間に字を書く方法があります。字を書くときにはゆっくりと書きましょう。光景、ゆっくりはっきりと喋る方法もあります。耳の聞こえない人が読み取ってくれることもあります。身振り手振り、この方法は耳の聞こえない人だけでなく海外の人との会話でも使いますね。でも一番大事なのは伝えたい、話したいという気持ちかもしれませんね。次の第3講座は耳の聞こえない人たちが使っている言葉、手話について学びます。